じゃあ次ちょっと私はすごく気になっているんですけれども、ミク ねミク三女のねミクをねちょっとビジュアルをすごい上手に描けた。本当そう、ミクの時にはもうミクがその本番に見るためにね、うん、ちょっといない間に描いたので、そう見てないですよ、ここで見ていただく感じになってます。楽しみです。こんな静かだったっけ。もうみんな待ってるから、みんな祈りの絵を。そんなそんなのが本当に本当に上手なの。じゃあ見たい見たい。ミクです、はい、じゃんほらうまくない。目、うまくない。目はちょっと、え、生きてる大丈夫、いっちゃってるよ目が。え、ちょっと目すごいよね、目が怖いな。そうホラーだね。大丈夫かな。ふーたろー、え、ふーたろー、すごい、ふーたろー、怖い怖い、ふーたろーって、ふーたろー、ふーたろー、怖いじゃん絶対。かわいい、大丈夫、かわいいよ、失神しそうだよ。なんかえ、ほんと、見てください、このヘッドホンも見た。いや、ヘッドホン、あ、ミックが持つとよりしっくりくるよね。本当？本当かな？なんか、あ、これもね、代表した髪の毛でしょ？これも代表した髪の毛、うん、ね、そうそうそう、前髪かかってるのに目がしっかり見えてるしね、こっちのとかね。そういうの塗りつぶしちゃうともったいないなと思って、うん、なんか目つきがさっきから悪いね、みんなちょっと。本当？なんて、ほら。あ、いつかはすごいキラキラしてるけど、いや、ダントツでやばいでしょ、ミック。目つき、そうかな、本当本当に、ね、ちょっと上手に描けたなと思ったんですけど、私がおかしいんだ、だから。そうよミク、私の目がおかしいんだ。そうよミク、大学卒業して変わっちゃったな。そうだよきっと、そうな、私が生徒とも可愛い、可愛いわやっぱり。ということでこちらがミクになっています。はい。